おはようございます。くにぼんです。こんにちはですね。ですね、今日はこんなとこから始めたいと思います。3時ぐらい、夕方3時ですね、からなんですけど、前は上の方から来たことあるんですけど、今日はちょっとそこから降りてきて、下からちょっと狙いに行きたいので、やってみたいと思います。あとね、この辺りちょっと狙えれば楽しめるんじゃないかなと思います。やってみたいと思います。今日もね、上から降りてるんですが、タイプ3、少しでぐらいと行きたいと思います。まずはメインのとこから一番遠いところです。この手前からやりたいと思います。ちょっとラインが長すぎるからしゃあないですね。狙っていきましょう。ここなんかも結構いいところだと思うんだけどな。ここはバレましたかね、それが。じゃあ少し上の方へキャスティングしていきたいと思います。反応ないですね。この辺りでも反応あってもいいような気がするんですけど。さっきね、足跡があったんで、もしかしたらね、今日の午前中というかもう昼ぐらいにそういう入れ替わりにあって釣られてたんかな。ちょっと場所移動しました。上流側に来ました。やってみたいと思います。
怖っ。エビー、あーめっちゃ嫌い。あー怖っ。エビ大嫌いです。あー木かと思った。木の枝かと思った。あ、外れた。もう入ってないかな。中入ってないな。いやー失敗したな。ちょっと大きいやついるだったな。合わせが早かったかな。なんとかこれで決まりましたね。ちっちゃいけどね。合わせが早い。よし。